この後ろの畑は今年ジャガイモを植えたところなんだけれども、全部枯れてしまいましたが、これは植えてから、3ヶ月4ヶ月とか経ったんじゃなくて2ヶ月だから生育途中で枯れてしまったの。まあ病気が出たんだろうね。で下株掘った結果が、こんな感じです。まあ失敗だよね。でこの原因は何かっていうと、一番大きいのはここの畑もともと田んぼなのね。で田んぼであったところをここの、まあ、建設会社さん、ここを買った建設会社さん付き合いがあるんだけれども、ここ一応埋め立てたわけさ。こういうふうに駐車場にしようとして、で行政の方からここは、もう田んぼなんだから、地目的に畑とか田んぼな田畑なんだから、全部駐車場にするのはダメだということで、半分以上は、畑にしてくれということで、土をここで黒土を買ってきて入れてくれたので、まあ去年見た感じ生育上悪くないからいいかなと思ってやったんだけども、まあ去年は雨が全く降らなかったから水はけについては分からなかったのね。で今年、雨、ものすごく降りまして、1時間で20ミリとかで3時間で50ミリぐらいになったのかなっていうのがドサッとした時があったので、水没しちゃったのね、ここね。で一回それだけだったらよかったんだけども、その前後もずっと雨が降ってて、ずっと湿った状態で、その中での水没だったから、で一気にやられてしまったっていう感じだから、もうここはもう水はけの悪いものを植えるしかねえなとね。もともと田んぼで水はけが悪い、その上に重機を使って、砂利とか土とかを入れました。でその上に黒土を置きました。だからすんげえ水はけ悪いのね。すんげえだけでないんだよな、悪くはないな、よく考えると。今全然溜まってないじゃん。 悪いってわけ、今昨日とかも今日とかも雨降った後あるからね。そこは悪いんだけども、そっちはさすがに悪いのか、悪いのはわかるのね、こっちは。だけどもこっちまでこうなってるっていうのを見ると、やっぱり今年雨が多すぎた。青森いつもの梅雨より多いもん、ずっと。ですんごい土砂降りになったりとか、それが続いて続いて、で窒息して、まあね、そのおかげで疫病とか広まっちゃって枯れたのかなっていう感じなんだよね。もう本当にどうしようもなんないな。まあ仕方ねえな。もうさ、やっぱり梅雨の前、梅雨の中ぐらいで取れるぐらいにしなきゃやっぱダメだな。もっと早く、もっといけると思ったのよね。ただ想定以上に、普通の梅雨、想定した梅雨の感覚でいくと乗り越えて夏収穫できたと思ってたんだけれども、想定以上に降っちゃったから結局ダメだったっていう感じ。まあそれでもこういうサイズもあるし、もしかしたらもっと掘ればね、もっといいものもあるかもしれないんで、一応全部収穫するんだけれども、ちょっと残念だったなっていう話です。とにかくやっぱりね、その平年通り、昔の感覚通り降ってくれてれば大丈夫だったんだけども、今年は降りすぎた。降りすぎたからうちの庭で作ってるキュウリとかもうね、うどんこびとかいっぱい出てあまり取れなかったのね。でもう随分もう下火になってしまってるんだけれども、ちょっと降りすぎ、でここまで悪くなると思わなかった。来年は別のところにジャガイモ植えるねっていう感じでやっていきます。もうさっさと収穫してしまおう。で草を作って入れて、で堆肥とか入れたりなんだりして土作りをして、ここは水はけが悪くてもいいものを植えるっていう形でやっていかなきゃダメだね。とりあえず今年はもう本当に想定以上降っちゃったからすごかった。その方、秋田とか岩手とかでものすごい降ったじゃん。あのちょこっと前、あの時も青森降ってたのね。で向こうに比べては全然降ってないんだけども、それでもやっぱりね、40ミリ50ミリっていうのを3時間とかで降ってるから、そうするとやっぱりきつかった、本当にね。まあ、それであとは猛暑的なものもあるし、ここの畑がどういう畑かっていうのも把握しきれてなかったけど、まあ把握できました。把握しきれてなかったっていうのもあるから、こういうことにもなるんだよね。まあ仕方ないな、新しい畑はしょうがない。土作りを続けていって水はけを良くしてい、くしかないねっていうこと。それまではジャガイモはできないなということを
がっかり。うん、で、あのね、俺よりも早く植えた人たち、ここの、まあ、ここみんなでやってる畑なんだけども、そこにジャガイモ植えたんだけども、草ぼうぼうなっちゃったんだけど、雨降って入れなくて、そこのジャガイモも小ぶりだったということで、やっぱりこう天気がね、うん、雨がちょっと多すぎた感じがするんで、いやもうこれはもう食いても食いてもしょうがない、そういう天気だった、そういう運だったということで、でもやれるだけこのちっちゃい芋でも収穫してしまいたいと思いますんで、なんとか頑張ってやっていきます。うん、テンションだだ下がり、ずっとテンションだだ下がりのことが続いてるから、なんかもう嫌なってきたね。もう疲れた。4ヶ月が休んでないから休みたい、そろそろ。もうやばいな。ここのジャガイモの収穫がここに入ってくると、あと後の仕事にも影響するから、どうしようかなっていうことも考えなきゃいけないし、もうやっぱさ、最後にするけれども、天気を当てにした仕事をするとこういうトラブルが発生するんで、雪の仕事もやってるんだけども、雪が降らなければ、おまんま食い上げで潰れますっていう会社もあるわけだ。潰れた会社があるらしいんだ。もうね、こう何件かね、今年の冬降らなかったから、それで潰れたところも、倒産した会社と建設会社さんもあるとね、いう話は聞いてます。で、畑もこういうふうに失敗するってことも出てくる。だからここにだけに片足立ちで、今映ってないけどもさ、こう一本の足でね、一本の足で立つっていうやり方はまずいなと思うのね。だから俺は結局ゴミの仕事とかもやるし、こうやって YouTube もやるっていう形で仕事を組んでます。だからこう YouTube が伸びてくれたからまだいいけれども、これが畑一本でこういう状況であれば、もう鬱だよね。まあそうならないように、手を打ってきて今なんとかなってるから、別よかったけれども、皆さんもそういうの気をつけて人生設計を立てていった方がいいんじゃないかなっていう感じ。がっかりだな。本当にさ、今日来てね、雨止んでやっと来て大丈夫かなってきたら、やっぱダメだった。しょうがないから、小さいジャガイモだけども取って、来年の種にも確保して、食べたり譲ったりしようかなと思います。今年はダメでした。来年につながるものを確保するために急いで収穫作業に入ろうと思います。